どうも、ゆめむです。毎週恒例のアニメ感想動画です。今週は4月12日までに見た作品に触れます。で、イエスタデイを歌ってっていう作品を見始めましたんで、今期のラインナップがこんな感じになってます。はい。で、まあ、ここからあと1つか2つ面白そうなのあったらコメントお寄せください。今期の分じゃなくて、放送が終了してるやつでも、プライムにあったらば見ます。多分。面白そうだったら見ます。まあ今週は放送延期とかがいろいろありましたんで、ちょっと少なめですかね。まあ前置きはこれくらいにして今週分の本題へ行きましょう。まず、富豪刑事、バランスアンリミテッド。菅野さんのツイッター見て知ったんですけれども、あ、菅野優吾さんね。菅野さんが音楽を作ってらっしゃるようです。まあ確かに音かっこいいです。めっちゃおしゃれな音ですし。私が一番気に入ったのはですね、多分メインテーマだと思うんですけども、富豪刑事っていう、あの歌唱が入るやつですね。1話だったらば、コブラでバンを押しながらこのまま川へ落とすって言ってる時にかかってるやつとか、1話ラストでカンベが配属されてきた時とかね、そういったシーンでかかってる曲ですね。あの本当に普通にサントラ欲しいんですよ。6月10日発売らしいんで普通に買いますわ。で、いくらだ。あ、なんかルパン三世みたいな曲調ですね。で、アニメなんだけれども実写作品っぽさもある音楽って言ったらいいんですかね。実際オープニングのタイトルのとこなんで実写っぽさありますからね。なんて表現したらいいのかちょっとわかんないんですけども、とりあえずかっこいいんですよ。はい、ボキャ品になりました。ありがとうございますって感じです。1話からボキャ品になれるなんてね、思ってなかったんで。で、オープニングがかっこいいんです。クレジットが入ってなかったんで、多分オープニングも菅野さんの曲だと思われます。めっちゃかっこいいんですよ。おしゃれだし。映像美もいいしね。で、なんか歌唱入ってますし。私最初なんかジャニーズみたいなダンスアイドルグループみたいなところの曲なのかなって思ったりもしたんですけれども、クレジットがいかんせんないもんだから、多分これサントラ買ったら入ってくんじゃねえかなって思ってるんですよね。まあ私にはぶっ刺さりました、このオープニング。めっちゃかっこいいっす。はい。で、このオープニング何回か見てて気づいたんですよ。よーく知ってる方の名前がね、ここでクレジットされてるんですよ。これの上ね、これ菅野さんと岩波さんのタッグ作だったんですよ。これ見てちょっといろいろ納得できてしまうっていうのもすごいですよね。まあそういうことです。で、この作品どんなアニメなのかっていうとですね、タイトルからも分かる通り、富豪が刑事ある話です。そのまんまです。で、こいつがその富豪、すなわち金持ちです。神戸大輔って言うんですけどね。1話で警視庁の、しかも警部に就任したんですよ。警部に就任するっていうことは明らかにエリートコースなんですよ。キャリア組ですよ、こいつ。ほいで、ヒュスクっていう人工知能の執事を使いこなすボンボンです。分かりやすく言うとアイアンマンのトニー・スターク、あのレベルのボンボンが刑事になったみたいなもんです。で、このタイトルについてるバランスアンリミテッドってのは、このヒュスクが入金する時のセリフになっております。なんで入金すんのって思う方は見てください。マジで笑いますんで。でもって、多分バランスって聞いたらバランスシートでしょこれ。あの貸借対照表のことでしょこれ。なんで要は資産額もアンリミテッド、つまり無限に等しい資産を持つほどのボンボンだよってことだと思います。まあ多分そういうことです。いや、金がない人間から見ると羨ましい限りですわ。はい。で、こっちがそんな彼の相棒になる捜査一課を追われて現代犯罪対策本部準備室、通称現代本部っていうところに、まあ、いわばまとめ部署ですに飛ばされた青臭い正義感で刑事をやってる加藤春、まあこの金で全部解決しようとするやつと、人情であるいは正義で解決しようとする2人のデコボココンビの話です。まあデコもボコもどえらい具合なんですけれども、これコンビにしてええのかってぐらいのデコボコ感なんですよ。ザイルパートナーの方が数十倍可愛く見るレベルなんですよ。まだ1話なんですけれどもね。富豪刑事っていうタイトル通り、実際金がかかってそうなオープニングです。はい、さっきも言いましたね、あの制作が大体よくありますよね。あの作品に出てくる団体名が制作になってるやつ、神戸財閥になってますし、でしかも行ったるところで札束飛びまくってるんですよ。札束風呂にも入ってますしね。ただ成金かっていうわけじゃなくて、本当にぶっ飛んだ資産を持ってるボンボンです。1話で使った金を見るとやばいです。でしかもそれで眉一つ動かしてないんですよ。しれーっとその金額を入金しろって言っているんで、それの数十倍数百倍の資産を持ってないとあんな発言にはならないと思うんで、やばいっすね。はい、国家予算級の資産を持ってると思われます。しかも1話のサブタイがですね、あの経済で才能を発揮したカエサルさんですよ。サイコパス3でもあのカエサルの金貨ってありましたよね。確か5話だったと思うんですけども、来た見た勝ったをもじった来た見た勝っただそうですわ。はい。でしかもね、さっきコブラって言ったじゃないですか。 AC コブラなんです。 AC コブラ、あれをアニメで見れるとは思ってませんでした。こんな名車ね、もうルパンくらいでしか見れないよ今時。 AC コブラこれクッソ高いんですよ。プレミアがかかりすぎて。でね、このボンボンの方の
声優さんがね、俳優さんが声優に挑戦したってことらしいんですよ。まあ、最近のホットなとこで言ったら、先週の金曜ロードショーのキュラソーに天海さんが挑戦したみたいな感じですわ。大貫勇介さんっていう方なんですけれども、まあ、早い話がちょっと浮いてます。まあ、その相棒の、春、加藤が、声優さんがベテランの宮野さんですからね。そう、ラウンドロビンをぶっ潰したソルトの炎の一柱こと静かですよ。なんで、まあ、なおのことそれは顕著っちゃ顕著なんですけれども、なんすかね、金持ちがその資産に物を言わせるこの浮世離れした感じ、ズーズーしさ、庶民感情を知らない硬さっていう感じが、まあ、いい感じに出てるとも言えるんですよね。彼、声質はいいので、上手くなったら化けると思ってます。まあ、1話段階では多分、ちょっと浮いて聞こえはするんでしょうけれども、私は実際そこまで気になってません。1話の1回目の途中ぐらいでもう慣れました。てかね、そんなの気にならないぐらい、神戸くんの脳筋プリがめちゃめちゃ面白いんですよ。正直今は声が多少浮いてるぐらいもどうでもいいです。もうそんなの気にしてたのも過去のことですよ。マジでこいつの脳筋プリマジで面白いんで、本当に。なんかね、俺このアニメ好きだわって感じですよ。もうこの、見てない方には、こいつ何言ってんねんって思うんでしょうけれども、一回見てください。じゃあシナリオ喋りましょうか。これ、まあ、刑事って言ってるんで、当然事件を解決するわけなんですけれども、この事件の内容もぶっちゃけ大したことないんですよ。大したことないけど、大したことなくなっちゃってるんですよね。なんで、もうそれについて語る気はもう正直ないんですよ。解決する方法がやばいんですよ。本当に。富豪刑事でタイトル通り、金で全部解決します。今回の事件、早い話、爆破予告がありました。で、国賓が来る日に、その周辺で爆破予告があったんですよ。ここだけ見ると、めちゃめちゃ重大事件に、な風に感じるんですけども、あっさり犯人は序盤の序盤で逮捕されます。爆弾を積んだ車だけがどっかにあるっていう、ちょっと危ない状況なんですよね。で、この爆破予告のあった車を、まあ、小金を欲しがった小僧がね、偶然乗っちゃうんですわ。逃走の足に使っちゃったんですよ。で、この爆弾をどうにかするっていう話なんですけども、この収め方がやばいんですよ。まず、このボンボンね、登場の時点でクラシックカーをぶつけてどかすんですよ。それが邪魔だからっつって、後ろからね、ぶつけながらね、真ん中を走ってどかすんですよね、こいつ。ほいで、まあ、交通事故を起こしかけたっていうか、起こすんすわ。車を電柱にぶつけて事故るんですよ、こいつ。で、代わりの車としてね、外交ナンバーがついてる、さっき言った AC コブラを10億で買い取るんですよ。本当はそんなにしないんだけれども、10億っていういいねで、速攻で買うんすわ。笑うでしょ、もう。この時点でもう大笑いしてたんですよ。で、足を手に入れたと。爆弾が積んでる車を追っかけるために、信号機をハッキングします。爆弾を積んでる車を橋まで誘導するんですよ。吊り橋まで誘導して、その吊り橋を上げさせるのに、水道局に金を流すんですよ。相棒が、運転手をね、親切に脱出させて、で、車ごと川に落として一件落着っていう感じです。ほいで、今回事件を解決するのにかかった経費がこれって感じですわ。多分この領収書毎回ラストに出てくるんでしょうね。初回からこの値段なんですよ。笑うでしょ、もう。まあでも多分、どっかの回は0円とかなんじゃないですか？そんな気がします。なんだけれども、まあ多分ワンクール終わる頃には国家予算規模になってると思われますわ。いやー、もうこのボンボンのひたすら金物言わせる脳筋プリがね、たまらんのですよ、はい。もうボンボンプリがね、ぶっちぎっててですね、名言が今回たくさん生まれました。損害額の倍を保証しておけとかね。普通言いますこんなの、損害額の倍を保証しておけって。笑うでしょ、もうほんと。これ、どうやら原作の小説があるようなんで、読みます。はい。この富豪刑事ね、私的な今期の覇権かもしれません。1話でここまでインパクトあって面白いと思ったのほんと久々ですわ。なんならサイコパス以上にインパクトあったかもしれません。もうね、つかみ完璧ですね。次くらいにはマーヤさんのキャラが出たらいいなと思っております。このオープニングでお姫様抱っこされてるのがマーヤさんのキャラなんでね、どうやら彼女ロケランを使うそうなんで、藤子ちゃんポジなのかなと思ってますよ。はい。結論、面白いんで少しでも気になった方は見てください。ハマったらきっと飲まれます。はい、次。続いて二つ目、イエスタデイを歌って、そうです。富豪刑事に続いてマーヤさんが出るからっていう理由だけで見ています。まあ1話じゃ当然まだ出てこないんですけれども、まあアニメ見るきっかけなんで最初はそれくらいでいいと思ってるんでね。見始めた結果、まあ面白くなかったらそれはそれで話のネタになりますし、面白かったらラッキーくらいに思ってますんでね。はい。この作品何なのか、イエスタデイを歌って何残っちゃって感じですよね。ざっくり言うと、魚住陸王中、大学卒業したように定職に就かずに、大学卒業時に、あかねちゃんの声優さんの同級生に振られたっていう過去を持ってるコンビニ店員と、カラスをなぜか仲間にしている外羽ボーイッシュ JK、春。
のボーイミーツガールものですわ。いやー、外羽大好きな私としてはね、彼女のキャラデザって本当たまらんのですよ。以前芋っぽいあの三つ編みメガネの絵だったんですけれども、外羽にイメチェンをしましてですね、いやー大成功ですね。はい、まあ実際外羽って結構嫌っていう方多いんですけどね、巻くのがめんどくさいとか毛先が暴れるとかね結構多いんですけども、まあ私的にはありっすね。でカラスを仲間にしとるんですよ。こいつ基本出てくるときカラスが肩に乗っかってるんですよ。雑食のカラスを飼うってどうなんでしょうね。まあでも奴ら賢いから飼うには向いてるんですかね。まあいいですわ。でもってこの外羽根っこ春、陸王のことをね以前ちょっとしたことで一目惚れします。ほいでそっからずーっと5年間好きでいたらしいです。その経緯でイメチェンしたと。まあ早い話がさっき言ったアカネちゃんボーイズの同級生、シナコと外羽根っこ春の三角関係チックな方向性ですわ。なあ、このアカネちゃんボーイズの方は1話ラストで片思いで終わったんですよ。告白して玉砕したんですけれども、どうせこれ中盤くらいに急接近して三角関係になるんですよ。絶対なるんですよこういうのって。で、まあ、原作があるのかどうか知らないですけれども、ちょっと成人向けの方だったらドロドロになるんですよこれ絶対どうせそうなるんですよ。でそんな渦中にいるこいつね、いやーまあ旗目から見てたらずるいっすよね。羨ましい限りの支柱なんですけれども、当人はまあいろいろと逃げ腰です。同級生なんですよ。なんで大学在学中ずーっと好きやったんだけれども、卒業のタイミングでも告らず、突然会ったこのタイミングで、まあこのちょっと後なんですけども一方的に告ると。まあなんか大きめのきっかけがないと行動に現れないってタイプなんですよね。で本人なんか俺なんかってずっと言ってる感じなんですよ。なんか情熱を失ったような感じ。ただなんか無気力チックな生き方しかできないって思い込んでるだけだと思うんでね。まあなんかきっかけあったら化けるタイプの人間じゃないでしょうか。まあボーイミーツガールものって大体最初はこんなもんっちゃこんなもんなんでね、あの検索知らないでどうなるか非常に気になってます。今後とも追ってきます。はい、次、3つ目、アルテ。前回勉強してから話すって言ったんですけれども、まだ何も手つけられてないのでお預けにします。最低限知っておいたらまあわかるってのが、まあ無名の女画家程度では、社会では生き残れないよっていうこと。まあ、つまりマスタークラス、まあ要はある程度名が売れた画家レベルにまで行ってしまえば、男女における差、まあ前回男尊女卑が著しい、今よりも著しいって言いましたけども、そのレベルまで売れてしまえば男女差は大してないです。実際この時代の女性画家で、有名な方は大勢いらっしゃるんでね、まあそんな感じのことが分かっとけば多分大丈夫だと思われます。ほいで今回アルテちゃんが挑む逆境は、前回寝床として与えられたらボロボロの小屋の修繕です。まあ修繕に使う木材をもらいに行く過程で、女だからって煽られ、力不足ゆえに荷台をうまく引けずすっ転んで煽られ、親方になったレオに命じられて、スケッチしたいから工房に入れてくれとよその工房に頼むんですけれども、そこでも煽られと。まあ割とこの時点で結構ハードモード寄りなんですけれども、頑張れって感が強いですね。まあ彼女あの素が明るいのであんまり悲観ムードになってないんですけれども、彼女の頑張りって相当なレベルですよねこれ。まあフィクションなんですけども。でそんなアルテちゃんを手伝おうとした男がいたんですよ。今までそんな男いなかったでしょ。いたんですわ今回。アンジェロっていう金髪イケメンなんですけどね、声優さんがえのきさんですから、ホットなとこで言ったらスパイダーマンか、トモホですよトモホ。なんでスパイダーマンボイスの金髪のイケメンですわ。まあいろいろと女だからっつって舐めてかかる男ばっか登場してたんですよ。まあこの当時の時代背景を考えたら、まあそれも当然っていうか分からなくもないってとこなんですけどもね。でそんな中人がいいっていうこのアンジェロってやつは新鮮に思われると思うんですけども、まあ今だったらば逆にこの舐めてかかってくる男連中が、男女差別してるって叩かれるんでしょうけども、この時代だったらば逆にアンジェロの方がちょっと変わってるっていう認識なんですよ。まあ、そこら辺の時代背景をある程度理解しとかないと、多分終始アルテがいじめられて厳しくされすぎてかわいそうとしか思わんだろうなって感じる次第ではあります。まあ確かに女性が非力であるってかばったり手伝ったりするのは結構なんでしょうけども、本人が負けずに頑張ろうとしてるんだったらば男女問わずその気概を尊重するべきでもあるとか思ったりもするところです。そんな逆境プライのアルテちゃんなんですけれども、まあとても貴族の出とは思えない頑張り屋さんなんですわ。はい、でですよ、彼女なかなか覚えが良くてですね、まあこの当時、便利な機械なんてほとんどないんですよ。なんで基本人力なんですよ。なんで当然力がある男の方が基本的には有利なんですよ、何をするにしても。当然彼女15歳の女の子ですから、まあ体なんて当然まだ出来上がってないんですよ。筋肉だって絶対ないですしね。なのでいろんなところで力仕事っていう面で、劣勢になるんですけれども、覚えが良くてですね、他の男が、すんなりやってること、動きを見てその技術を見て覚えるっていう才能が随所で描かれてます。まあ見て真似て覚えれる、実践できるっていうこの才能ってなかなか貴重
強ですよね。しかも画家を目指すんだったらなおさらだと思うんですよ。で、そんな逆境に打ち勝ったアルテちゃんですね。そんなアルテちゃんを一人で修繕を終えたからっつってちゃんと褒めてあげるんですよ、レオは。まあ確かに厳しくしてますけれども、まあ一応できる範囲のことっちゃあるんですよね。まあ頑張れば褒めるし、疲れてたりするとフォローもしてましたし、こいつって割と素でたらしなところがあるんですよね。しかもイケメンなんですよ。まあ2話ですしね、まだ多分あと1、2話ぐらいはこんな感じのノリが続いて、まあ山場がそのうち来るっていう進行になってくるんじゃないかなと思ってます。まあなのでそこまではそんなに大きな動きはある手にはないかなって思ってます。はい、次、続いて4つ目、かぐや様の2期ですね。1期を見ていた人間にとっては、まあいつものドタバタのギャグが返ってきたって感じです。しかもなんと今回冒頭から早坂にスポットはもろに当ててくれましたからね。推しなんですよ彼女。呆れながらいろいろやってくれる苦労人ポジでしょ。めっちゃ可愛いんですよ。今期私的に頑張ってほしいキャラ2トップがアルテとこの早坂ちゃんですね。で、出だしからスパイ大作戦ってかミッションインポッシブルのオマージュですか。でね、早坂ちゃんがこんだけ裏で頑張ってくれてるのに、肝心のアルジたるかぐやがこんなにローテンポでウブなんでしょ。もうそりゃ呆れるわなって感じですよね。冒頭でやったのが思い人を眠らせて、なんかメジャー持ってますから多分寸法でも測ってなんか送ろうとでもしてたんでしょうね。まあそこまで手の込んだことを考えて早坂に手伝わせておきながら、頭に肩が乗ったぐらいでこのポンコツ具合ですよ。ああ、愛すべきポンコツが帰ってきたって感じですね。はい、ああ面白かった。で、今回も石神ちょっとかわいそうですね。まあ彼をお家に持ってくるだけで全部収まるんでね。まあお家に使いやすいっていうのは個性として使える部分ではあるんだが、あ、石神ってなんかルート発生しないんですか。私原作読んでないから知らないんですけども、まあいいですわ。で、藤原初期、こいつの持ち込んだゲームのとこ、もうここめっちゃ笑いましたね。まあ人生ゲームをアレンジして作ったと。いくら財閥のご令嬢とはいえ、リアルマネーで10万円財布に入れてるってどうなんよ。こうにやろお前。すごいな。にしてもほんとかぐやの顔毛って面白いですよね。サイコパスのミカちゃん、かぐや様のかぐや、ペットのつかさと顔毛に楽しませてもらってる今日この頃です。ほんまに。で、またナレーションの青山さんの声がね、いいんすよね。で、しかも間が絶妙なんですよね。もうああ面白い。この方はナレーションで何回笑わせてもらったことかって感じ。まあ2期でもキレが相変わらず変わってないんで、もう期待しかないですね。ほいで、一気に引き続いて鈴木さんがオープニングを歌われるってことだと思われます。エンディング流れてましたけども、いやー、豪華すぎ。いや、鈴木雅之さんですよ。ラッツ&スターですよ。ラッツ&スターのボーカルの鈴木さんが歌ってるんですよ。めぐみの人にオープニング歌っていただいてるってなんて豪華なんだって一期の頃から思ってました。はい、まあ私原作読んだことないんで、まあ2期で何が起こるのかも私知らないんですけども、まあ多分今期も面白いんでしょう。期待してます。で、プライム加入者の方はですね、かぐや様の一期が無料配信されてます。で、多分そのうち2期も始まると踏んでます。ぐでーっとしたい時にこれ流してるとね、いろいろとなんかもう A はよし頑張ろうって感じになります。癒されます。これラブコメって言ってますけれども、8割ぐらいはバカな戦略を繰り広げるギャグなんですよこれで。残ってる2割でときめくようなラブコメをやってるくらいの割合なんですよ。ラブコメ部分を引き立たせるためのギャグパートって考えてもらったら分かりやすいですかね。まあそんな感じで面白いと思うんで、よかったらどうでしょうか。はい、次、続いてラスト、バビロンですね。先週ほっといてたバビロンです。いろいろがっつり時間作れなかったんで、今週まだ1話しか見てないんですけれども、とりあえず話しますね。まずこの作品、ペットとドロロと同じツインエンジンさんが制作されてたと。それ知ってたらもうちょい早く見たかもなと思うんですけども、まあ時すでに遅し。でね、1個言っていいですか。あずさわが特捜の偉いポジションになってるんですよ。びっくりしましたもん。私プライム見ててバビロンの広告ってちょこちょこ挟まるんで、小野賢章さんと中村さんが出てるっていうのは知ってたんですけれども、あずさまで出てるとは思いませんでした。で、しかもギノさんみたいなポニテの桜井さんボイスのイケメンデが出てきたと。もうなんかいろいろあったんですよね。中の人ネタなんですけども。で、そんなバビロンがなんか闇が深そうな事件の話からスタートしたと。もう毛髪が書類に挟まって血液でホッチキスされたって、もう完全にヤンデレでしょこれ。本当にラノベ作品のヤンデレルートぐらいでしか見たことないよこんなの。で、医者が睡眠薬で死んだって。表情と死因から察するに、まあさぞ夢見心地で亡くなったんでしょうねこれ。まあそういう類の薬だったんじゃないですかこれ。まあこれ多分医療系なんで、白い巨頭とか合格の SAC の一期みたいな感じの医療系の事件を扱うって方向性なんじゃないですか。まあ確かに面白そうです。なんですけども、ラストで文雄くん、小野賢章さん首吊ってたんですけども、1話ラストでいきなり首吊ったんですけど、どういうことって思った。まあつかみとして長
なか面白かったんで、まあ、見るんですけども、これ多分時間作って一気に見た方がいいですよね。多分そっちの方が面白いやつですよね。なんで多分来週は一気に話数進めると思います。はい、そんな感じです。はい、まとめ、私一個勘違いしてたことがありまして、ファーストインスペクターが今プライムで独占配信されてるじゃないですか。公開終了と同時にプライムから消えるもんだと思ってたんですよ。そう、配信が終わるもんだと思ってたんですけれども、どうやらそうじゃないみたいで、今でも普通に見れるんですよね。なので引き続いて感謝の1日1視聴を継続させていただいております。はい、まあ冒頭でも言った通り、なんか面白そうなのがあったらコメントしてってください。じゃあまた来週のアニメ感想で。ご視聴ありがとうございました。お相手はイムイムでした。失礼します。